皆さんおはようございます。1月13日木曜日7時40分です。なかなか動画が撮りに出れずになんですけど、よく降ります。昨日も大雪だったんですよ。なのでゲレンデはとってもいいですね。ここの屋根いっぱい積もってる。今日はサラサラっと雪が降ってます。これぐらいだったらいいんですけどね、昨日ゴンドラが止まっちゃってて大変でした。雪いっぱいだ。